はい、これからクイズ100人に聞きましたの正解と失敗の効果音のモノマネをやりたいと思います。まずは正解から。ドゥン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 。ピコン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 。続いて失敗。ドゥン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 。ブー。以上です。ご視聴ありがとうございました。